猫柳は柳か柳族の落葉低木。山間部の渓流から街中の小川まで広く川辺に自生する柳の一種である。猫柳の花言葉は自由。北海道九州までの河川の水辺で見られ、早春に川辺でほの出る姿は美しいものである。他の柳類の開花よりも一足早く花を咲かせる。 ことから、春の訪れを告げる植物ともみなされている。暖かく湿潤な環境を好む。他の柳類よりも水際に生育し、株元は水に浸かるところに育つ。根元からも枝を出し、水に浸ったところからは根を下ろして株が増える。葉は、細い楕円型で、艶がない。初夏には綿毛に包まれた種子を飛ばす。夏季は3から4月。私有一種で、 お株とメカブがそれぞれ、お花とメ花を咲かす。花の高さは3センチメートルほどで、花水は生け花にもよく用いられる。姫め花鉢類が主な倉庫なシゃとされる。銀白色の毛で目立つ花水が特徴的であり、猫柳の和名はこれを、猫の王に見立てたことによる。地方によって故障が異なり、猫猫、猫じゃらし、猫の枕、にゃんこの木といった猫と結びついた故障や、 犬頃、絵のロ,ロ、インコロ、イノコロヤナギといった犬と結びついた故障が知られるほか、東北では、べこ、ベコベコ、ベコこヤナギといった牛と結びついた故障が見られる。猫ヤナギの樹液は、カブトムシやクワガタムシ、カナブン、スズメバチの好物である。猫ヤナギを利用した護岸の緑化、環境保全技術が注目を集めている。猫ヤナギの下水、ありがとうございます。